NHK をぶっ壊す。そして極めつけ、こいつら NHK と契約しろって言うんですよ。こんなことを命令してるんですよ。NHK と契約するかどうかなんて憲法に保障された契約の自由でやればいいわけでしょ。なんで NHK とテレビやるだけで契約しなきゃいけない。ワンセグのね、こういうもう見えもしないようなこのワンセグでも契約しろと言ってくるわけですね。カーナビでも映りもしないところでも契約しろって言うんです。こいつらですよ、国会議員です。もうこいつらと言った方がいいですよ。僕もこの国会議員の中歩いてますけど、こいつらとか言うからもうね、白い目で見られますよ。コンビニ行っても誰も話しかけてくれないんですよ。こいつらこいつらと言ってるから。もうでも本当こいつらですよ。どこ見て仕事してるの。国民のことなんか考えてないんじゃないの。 NHK の郵便法違反を追及したら、国会議員は痛くもない腹を探られるんじゃなくて、痛い腹探られるんでしょ。悪いことしてるんでしょ。選挙の時にね、配っちゃいけないお金配ったりしてませんか。自民党の議員さん、よく事務所看板立ってますよね。市議会議員でもそうだし、国会議員の人もそうですよ。事務所看板、あの看板は立ててもいいけど無償で立ててもらわなきゃいけませんよ。看板立ててもらってるお家は事務所に年末にね、お歳暮とか夏にお中元持っていくの、公職選挙違反、犯罪ですよ。そんなことしてる人いっぱいいませんか。日本の維新の会の人も、維新の会の党員になってもらうために名前だけ貸してください、党費は私が払います、やってましたよね。昨日ね、僕は個人的には大好きですけど、清水さんという維新の会の参議院議員の人、元 ABC のアナウンサー、ガーシーのことについて一生懸命喋ってましたけど、なんか悪いことしてませんでした。お金で、まあ、不起訴処分になってましたけど、まあちょっとあんまり、まあその俗人名言ってもまた反感買うだけなんで、これぐらいしますが、